はい、どうもこんにちは、バシーとミクです。はい、さあ本日紹介するのはこちら。よっこいしょっと、よこいぜ。じゃーん。プチプチにくるまれて何のこっちゃだか分かんないと思うんですけども、これはいつやってたんだ、京都だったかなごめんなさい、ちょっと忘れちゃったな。だからやってたあのイベントで手に入るやつですね。京都じゃない、マナシーさんのあれだ、コンサートのやつだ。はい、で手に入る、1万5000円ぐらいだったかなのアクリルパネルですね、はい、が届きましたんで、本日こちらの方ね、ちょっとレビューしてみたいなと思います。それでは早速いってみましょう。はい、わしあとみくチャンネル。はい、ではですね、プチプチ、めっちゃくるんであったんで全部剥がしました。はい、3層ぐらいに分かれてねすごいね。はい、でこれ届いた時もめちゃめちゃでかい段ボールできたんですよ。あのちょっと写真載せておきますけども、すごいこんなでっかいあの段ボールできて、あれこんなでっかいフィギュア頼んだっけとか一瞬思ったんですけども、はい、で佐川急便できた来て、で、ですごいでっかい箱で、なんだけど物はちょっと軽い、一応フィギュアかなと思ったんですけども、最近頼んだフィギュアででっかいのって言えば、千本桜の超歌舞伎のミクちゃんのフィギュアぐらいかなと思ったんですが、あれはアマゾンで頼んだんで佐川では来ないんだよなと思ったんですよね。うん、まあそんな話はさておき、でとにかくでっかいやつできたから何やろなと思って開けてみたらこれだったというような感じですね。はい、じゃ早速開けてみましょう。もう開けれる開けるんで、よいしょっとパラッと開いて見てみると、おアクリル板って書いてある。よいしょ、本当に何層に分かれてんだよよいしょっと、でこれが、あよいしょ、あれですね、あのアクリル板止めるためのものですね。あーすごいでっかいな、困ったな、はい、よいしょ、ちょっと見てみると段ボールを抜いてみてみると、さらに入ってますねもう煩わしいな本当に。よいしょっと、はい、これを取ってビニール取ります。で紙に挟まれてる感じだね。はい、 OK です。じゃあどっちがイラスト持ってんだろう、これ。よいしょ。でもこれな、どうなってんの。ああ、なるほどね。紙に貼り付けられてる感じ。ああ、なるほど、こんな感じか。よしよし。よしよしよし。ちょっとカメラ高くして、よいしょ、一緒に見ましょう。ね。僕も一緒に見たいんで。僕も見たいんで。はい。よしよし。はい、これで大丈夫かなと思います。じゃあ、一緒に見てみましょう。はい。じゃあ、いきますよ。ビリビリと剥いていくと、よいしょ、もうね、ミクちゃんの姿ね、うっすらと見えてるんですよ、この辺に。はい。よいしょ、はい、ベリベリっと剥いていきます、剥いていきます。ミクちゃん出てきた。おー、幾島さんのイラストだ。よいしょ、よいしょ。おー、こんな感じ。おー、すごい、いいじゃんなるほど、よいしょっと。はい、まず1層目というか1枚目がこんな感じですね。おー、すげー、よいしょ、じゃん。はい、こんな感じですね。すごいなぁ。カメラじゃちょっとわかりにくいかなと思うんですけども、ちゃんとした和紙って言えばいいのかな、でできてるんですよね、これね。へぇー、すごいじゃん。ぴったり真ん中に、バッチリ真ん中に貼ってある感じですね。へぇー、すげぇ。もうこれだけで特別感が半端じゃないですね。裏も向いちゃおう。よいしょ、ビリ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 と。はい、こんな感じになってますね。すごいね。はい、で裏面を見てみると、はい、こちらにネジが、見えるかなと思うんですけども、こちらネジ型になってて、もうこのまんまでも一応額縁とかかなに飾れるようになってるのかなはい、なってますが、よいしょ、こちらですね、ついてきたこちらにちょっと付け替えて、バッチリね、飾ってみようかなと思います。はい、じゃあ早速やってみよう。じゃじゃん。はい、棒で支え付けてなんとか立ちましたね。すごいね、これすごい国宝レベルですね中に入ってるのは白いただの紙なんですけども、カメラではちょっと確認できないんですが、肉眼だとちゃんと、紙でできてるんだなっていうのがよくわかります。すごいね、本当に綺麗、素敵ですね。まあだから何って感じなんですよまあこれだけなんですけども、すごいよくできてるなと思います。まあこういったアクリルのケースにミクちゃんのイラストが入ってるっていうのがいいのかもしれないですね。こういったアイテムって似たようなものだと、
いつかレビューしたブラックマジシャンガール のアクリルパネルっていうのがあるんですけど、これと似たような感じなんですが、こっちは裏面にただ印刷してやるだけで、裏面傷つけたらの時計になっちゃうんですけども、これはちゃんと裏面もアクリルで挟んでありますので問題はないかなと思います。素敵だねよいしょ。これで1万5000円ぐらいしたんですけども、全然ありだね。これはね、素敵だなと思います。これはどうやって飾ろうかな、後でちょっと飾るスペースつけないとね。はい、他にも生島さんのイラストでいろいろあったんですけども、一番シンプルでいいのかなと思ったのがこれを選んだんですけど、ちょっと初期の方の生島さんのイラストなんですけどね、でも素敵だなと思います。同じようなもので計算のものもちょっと欲しいな今ね、いろんなアクリルシリーズ出てますからね。なんだっけ、京都の方のやつもなんか新しいの出てたし、3万円ぐらいしたんでちょっとやめといたんだけどね。はい、って感じなんで、そうですね、これからもちょっと気になったものは買っていこうかなと思います。はい、というわけで、ミクちゃんのアクリルパネルですね、の紹介でした。今までにないね、大きさのものなんで、すごいね、迫力がある感じで良かったなと思います。はい。京都の方のやつでも、同じようなものが出てたんですけどね、そっちもすごい気になったんですけど、ちょっと金額が高かったんで、今回やめました。はい。また別の機会の時に、またなんか出ればね、ちょっと買ってみたいなと思います。はい。というわけで、紹介してほしいと、ミクでした。はい、またねー。またねー。パシーからお願いがあります。はい、チャンネル登録と動画の評価をお願いします。ツイッターもやってますので、ぜひフォローお願いします。それではバッシーとミクチャンネルをお願いします。